こんにちは、小林消防設備の小林です。今日は、加圧式粉末消火器の構造について説明いたします。今ですね、その安全性から、急速に普及しているのがこの後ろにあるこの蓄圧タイプ、全てこの指示圧力計というのがついているんですが、これによって圧力を管理して、常時圧のかかった、消火器になります。緑色範囲内であれば正常です。これが安全というのは、加圧式と違って、もう常時圧がかかっているので急速に圧が一気にかかることはなく、あるとすれば抜けるという方向にしか出ないので、安全というふうに言われてますけれども、この加圧式は、安全線を抜いて上下レバーをしたときに、カッタが、加圧用ガス容器を破って、一気に圧力がかかりますので、そういった意味でこちらの加圧式から蓄圧式にという流れがありますけど、建物でまだ消火器を更新してなければこういった加圧式はまだまだ主流になってます。で、使い方も同時に説明していきますが、いつもやってますけど、ここは抜けにくい場合があるんで、ホースをフリーにして安全線を抜いてノズルを向けて距離を取って上下レバーを押すと、これがちゃんと落ちてっていう形になりますけど、ちょっと中を見ていきます。これもあらかじめ、キャップスパナーで緩めてるんですけど、この消火器を開ける作業は、お津市6類の消防設備士、消火器が、点検整備できる資格ですが、そういった資格を持たないと、この内部を開けることはできません。開けるとこういう風になってます。で、これなんですけど、まずこういった形で、安全線を抜くと、ここのストッパーが落ちて、これで握れるようなんですけど、握るとですね、この加圧用ガス容器、このガス容器が破られて、これはもう破られている状態なんですが、こういった形で破られます。これはどういう作業かというと、この作業、この上下のカッターの作業で押し破られます。で、そうすると押し破られた、加圧用のですね、ガス容器がこういったガス導入管ってなんですが、ここを通って、消火器の中に充満し、で、これはこの中に防臭風板っていうんですが、これももう破けてるんですけど、この風板を破ってこのサイフォン管ですね、このサイフォン管を通ってこうホースから出るという仕組みになってます。で、加圧式の粉末消火器はその構造上、一遍開けてしまうともうこのガス容器が破られてしまうんで、消火剤が出続けてしまう構造になります。それが蓄圧式と違うタイプな、違うことなんですが、蓄圧式はストッパー機能があるからですね。ただ、前も言ったんですけれども、こういう形で入っているということは薬剤は下にあるから吸い上げれるんですね。だから慌てずに、こういうふうにこうすると薬剤が下に下がって、この吸おうとするこの空間には薬剤がなくなるんで、そのもし誤放射してしまった場合にはひっくり返すと、汚損っていうの、消火剤の汚損は防げるんですが、ただ圧力がかかってるんで、危ない場合もありますんで、そこは危険性を緩和して、ひっくり返せば構造上出なくなるんですけれども、それができるかどうかはその時の状況次第だと思うんですが、理論上はそういった形で、消火剤の汚損を防ぐことができます。簡単でしたが、加圧式粉末消火器の内部構造についてご説明しました。